前ラブライブの曲作った、あいつねラブライブの曲作ったよね、がすごいよね。絶対に俺らのおかげやけん、それを絶対に忘れてほしい。シバリアンは今ラブライブの曲作るの絶対に俺たちのおかげやけん、絶対にそれだけは忘れてほしいね。見てる？千葉には俺たちのおかげやけんじゃ、絶対に忘れんなよ。その恩を24時間咀嚼しながら生きろ。ありがとうございます。レペセンチキュー、ありがとうございます。24時間お前はよく忘れるやろ。咀嚼し続けろよ。あんまこういうこと言わないから、恩を与えてる側ってあんまこういうこと言わないからな。ダサいから。なぜならこういうことを言うやつはダサいから、みんな言わんと。みんな言わんけど、お前絶対に忘れるだよ。俺たちのおかげやけん、味がなくなっても噛め、絶対に飲み込むな。咀嚼し続けろ、忘れるな。俺たちのおかげでお前はラブライブの曲作っとっちゃけんな。分かったか。みんな言わんやろ、これダサいけん。ダサいけん言わんと。でも俺たちはダサいけん言うと。分かった、絶対に忘れるな。咀嚼しすぎてボロボロ。いや、あいつまだ全然噛んでないから、すぐ忘れてそうやもん。ダチョウぐらい飲みとちっちゃい。めちゃくちゃ音してる。当たり前やろ。そらそう。一生懸命音作ってやったやけど、作ったもんは来てくれよ。寂しいだろ。リスナー抱いてる時に、今俺の方が売れてるよって言う。絶対言っと、あいつマジそういうやつやもん。あいつ絶対にそういうやつ。飲み込んでも戻してから間違いない。反数しろ、めちゃくちゃ。牛になれ。芝野やんとやれる女がどんどんだけ。でもそれ俺結構ガチで思うよ。普通に。やばすぎるやん。俺絶対に女やったら千葉にゃんって。普通に無理なんやけど、めっちゃ。あいつ面白いけど、普通に側だけ見ると最悪やろ。普通にあいつ面白いし楽しいやつで陽気なやつやけど、全然嫌いじゃないけど、側だけ見るとマジで無理なんやけど、衝撃よな。側すか泣いてるぞとか、いいよ別に。あいつはちょっと泣いたぐらいがちょうどいい。加藤純一経由でこいつさん知りました。初めて配信に来ましたがマジで行けんさ、 ありがとうございます、嬉しいです、よろしくね。今人の悪口で盛り上がってました。お前も一緒に盛り上がらねえ。人の悪口マジ楽しいぞ。お前も一緒に人の悪口で盛り上がらねえか。俺は盛り上がれる。お前はどう？一番楽しい。人の悪口最高やけん。悪口マジで最高だよな。大好き俺。ひどいけどそう思う。まあそう思うやろ。女だけど千葉にゃんとしようとは思う。俺も男やけど千葉にゃんとしようとは思わんもん。純も人の悪口が一番盛り上がる。あ、マジで？やっぱ兄ちゃんだわ。嫌なやつやな。人間はみんな嫌なやつだろ。俺そんな心からいいやつあんま見たことないよ。悪口としても言ったけど千葉ちゃん間違いない。本当にそうなの。千葉ちゃん配信落とそうかな。じゃあみんなお疲れね。バイバイ。